金爆ね、ゴールデンボンバーね、気流院の二股に続く歌広場の中絶迫るゲス不倫で、紅白からの永久追放ってことですね。11月10日自身のブログで、応援してくださってる皆様へという題名で、謝罪とともに自粛を報告したゴールデンボンバー歌広場淳。瞬間文春が報じた不倫、妊娠、中絶女性が偽りのエア愛を告発という歌広場に関する記事をの、受けてのものだった。記事によると2016年の同い年の女性と結婚している歌広場だが、2020年1月に出会った20代の英子さんと男女の関係がとなり、以後、不倫交際を続けていた。歌広場と奥さんの間には2019年5月に長女、そして2021年8月に長男、ついこの前じゃないですか、誕生していると。なんかね、この英子さんっていうのとの出会いが、歌広場と英子さんの出会いはなんか飲み屋だったみたいなこと言ってたから、話をこうね、ずっと読んでたら、僕、こんがらがったんですね。歌広場で出会ったのかなって思ってきたんですけどね。歌広場さんが飲み屋で出会ってるんですよね。だから、歌広場で僕は出会ったのかとか、いろいろね、こうね、話がね、すごいこんがらがるんですよ。で、歌広場が新型コロナに感染した、あ、なんかなってたな。療養していたホテルに向かい、外から電話で見舞ったという英子さん、ラブラブだった二人でしたが、今年2月に、彼女が妊娠すると関係は徐々に崩れていったみたいですね。これ良くないですよね。当初こそ不安だと思うけど、俺も逃げも隠れもしない、ずっとそばにいるよ。俺も大好きだよなどと責任を取るようなメッセージを送っていたという歌広場ですが、次第に一転して認知できないなどと話し、まあ、怠惰を求めるようになったということですね。下ろしてくれ。妊娠12週の経過後に中絶することを中絶中期と言い、それ以前は母体へのリスクが高まり、また中絶した際には死産の届け出が義務付けられている、出産を望んでいたという英子さんだったが、妊娠14週で破水して泣く泣く手術を受けることになり、同意書の配偶者として歌広場が本名でサインしたようだと。にもかかわらず、その後英子さんとの関係継続を求めたという歌広場、我慢の限界を超えた彼女から見下り班を叩きつけられ、仕事を辞めた英子さんに通院期間分の生活費を支払うと連絡が途絶えたと。ゴールデンボンバーこと金爆といえば、派手なビジュアル系の見た目とは裏腹に、ふざけながらも全力パフォーマンスし、腰が低く意外と真面目というギャップが魅力。そのエンターテイナーぶりが評価されて、紅白にも4度出場しています。現在はメンバーそれぞれのキャラが立って、バンド以外にもバラエティ番組やドラマに、映画に、執筆業や動画配信に至るまで多岐に活動する好感度グループに。まあそうですよね。ダルビッシュなんてね、本当に筋肉タレントみたいな感じになってますしね。しかしそんな金木のイメージを一見させた事件が起きた2021年9月、グループの心臓とも言うべき桐翔こと桐生翔のスキャンダルを同じく週刊文春が報じたと。9月4日に自身のブログで一般女性との入籍報告するも、その5日も奥さんと結婚する前から会っていたという B 子さんの存在がすっぱ抜かれた。しかも出会った当時は学生だった B 子さん。ああ、なるほど。桐翔に費やした月日は10年、20代を丸々彼に捧げただけに、当然結婚も意識していたことで、まあそういうことは男と女だから、これ前も言いましたけどね、ありますよね。うん、だって結婚してなかったわけですよ。振られたってだけの話ですからね。二股とはいえね、二股はいいんじゃないですか、別にそれは。みんながみんな一途に一人だけを愛せっていうのも変な話ですよ。二股重なることはね、男でも女でもね、あるんじゃないですかね。文春の取材に桐翔は事務所を通じて、B 子さんとは3月まで会っていたことを認めながらも、私のことで傷つけてしまっていたら大変申し訳ございませんと、どこか他人事、誠意を持って真摯に向き合ったのを言えるのか。ああ、どうなんですかね。そして桐生院の二股熱も冷めやらぬうちに、この度不倫劇が起きたわけだと。まあでも桐生院翔さんよりも、まあちょっとね、重いですかね、こっちの方がね。子供を下ろしてるっていうのがね、しかも不倫で子供を下ろしてるって感じですかね。対応としてはちょっと残念ですねと。文春さんは彼の携帯電話にも直電を入れてるわけで、しっかりと本人が取材対応して弁明なり釈明なりすればよかった。
まあでも直電来たらうざいですね、文春からね。普通出ないでしょう。報道が出るまでだんまりを通して、騒動が明るみになったら謝罪、自粛では逃げて隠れたと思われるの仕方ない。アメトークの、運動神経悪い芸人で一生懸命な姿を思い出されるだけで残念ですね。ネット上ではイメージダウンが半端ない、こんな人だったのかという声が上がり、最近の金箔やばくねえなどとグループ全体に落胆すること声も見受けられる。年末の風物詩になりつつあった同番組ですが、今年の歌広場の姿はあるのか。そしてヒット曲めめしくてを歌った2015年の人は最後に NHK の紅白歌合戦から5年連続でお呼びがかかって、まあそりゃそうでしょ、ずっとめめしくてですからね。さすがにね、飽きますよね、それで4回出たらね。芸能リポーターは霧賞がイエローカードでしたかと懸念する。グループ内では立て続けに2回も女性に関するスキャンダルが出てしまって好感度がガタ落ちで、しかも今回は不倫相手中絶求めるゲスっぷり。女性関係で派手なイメージが持たれるビジュアル系バンドですが、めめしいひもてキャラが売りで好感を得れたのが金箔。でもそれをわずか2ヶ月で覆してしまったと。2019年末にはもう紅白に出してくれないという自虐アルバムをリリース。あ、そんな名前のアルバムがあるんですね。2020年もツイッターで落選報告して笑いに帰ってきたキリストです。もはや笑えません。ネタにされる NHK も迷惑に思うでしょう。たとえヒット曲が出たとしても紅白はもう永久追放なのでは。でもこの歌広場さんのやつはちょっとね、キリュウインさんのとは違うかなと思いますけどね。ただまあ男と女ですからね。相手のその女性もね、まあ、こうやって告発してるわけでしょ、文春とかに。でも言ってしまうとね、既婚のね男に近づいていったってことは同罪ですからね。その奥さんね、歌広場の奥さんからしてみたら、この人が訴えられて裁判したらこの人だってね不貞ですから、負けますよ。なんかね、一概にね、なんかこうやって不倫して女性の方が同情を浴びようとするパターンがね多いですけど、同罪ですからね。その一番被害を受けてるのは奥さんだから、そっちからしてみたらもう訴訟の対象ですから。まあ、確かにね、歌広場さんはゲスだけど、まあ、同罪ですよ、これは。まあ、そんな感じです。ではでは。